アニメの相沢栄一くん、見ての通りとても美少年です。冬場でも半ズボンとか履きます。年上の女の人から人気絶大です。私ともとっても仲良しなのでした。まあ、昨日からとっても寒いね。僕朝起きたら雪が降ってるんじゃないかなってワクワクしてたんだ。ねえ椿ちゃん、昨日発売したキュンキュン読んだ？ううん、まだ見てないよ。じゃあ貸してあげるね。今月はね、アロマの特集やってるんだよ。あと今度西区にオープンするお菓子のお店の記事も出てたよ。エイチ君って悪い意味じゃなくて私より可愛いよね。女の子っぽいかな。でもそこがいいところだと思うな。話しやすいよ。ありがとう。そうそう、なんかね、今日転入生が来るんだって。女の子らしいよ。可愛い子だといいね。毎日休まず来てくれる子だといいな。年末になると仕事が忙しいみたいで。あ、本当？もうアメリカから帰ってきたんだ。すごいよね。再来年のオリンピックに出られるかもしれないんだもんね。カノンちゃんに会いたいな。そうだ、忘れてた。私ちょっと先生に呼ばれてたんだ。ごめん、先に行くね。じゃあ後でね。あのアーマー、何が悪い意味じゃなくて私より可愛いだよ。どういう意味だよ。まっちゃん、俺が可愛いだと？ざけやがって。ああ、マジムカつくぜ。俺があと2年若かったらマウント取ってるところだ。ダチでもやでも関係ねえよ。俺マジすげえよ。切れたら見境ナッシングだぜ。今日もメス豚どもの相手をしてやるかね。相沢くん、早く教室に入りなさい。白鳥さんがお休みか。ううん、特別仲がいいわけじゃないけど。いいことだね。
やあやあ、みんな元気してた？カノンちゃん久しぶり。カナダはどうだった？カナダ？カナダっていう感じだったな。そっか。でもね、4回転飛べるようになったよ。すごい！フィギュアスケートの4回転ジャンプって世界でも想像できる人いないって聞いたよ。でもね、着地で転んじゃうんだよ。そっか。兄さん、今日兄さんのお家泊まりに行ってもいい？あ、始まった。カノンちゃんの甘えん坊将軍。カノンちゃんはお兄ちゃん子だからな。ねえ、いいかな。なんで？なんで？どうして？京介、追い込まれてるな。一緒に寝ればいいと思うよ。誰かな？友達じゃないかな。浅井くんって学園の外に友達多いみたいだし。京介くんって結構モテるんだよね。いいな。誰？ちょっとしたって彼女？なんか怒った。私がカナダに行ってる間に兄さんが兄さんじゃなくなった。遊んどけってなんだよ。兄さんがそんな薄っぺらい人だとは思わなかった。